どうも、吉本プラモデル部部長のパンクブーブー哲夫です。今日はですね、中野にあります、ホビーバーのプロフェッサー TK さんにお邪魔しております。店長のプロフェッサー TK、店長ことプロフェッサー TK さんです。どうもいつもお世話になっております。ライブとかにもね、よく来てくれてるんですよ。今日はですね、ここでプロフェッサー TK さんならではの、パッケージクイズをやってもらいたいなと思います。はい、じゃあ TK さん、はい、お願いします。はい、はい、第1問から。第1問ですね。じゃあ、はい、まず有名なところというか、はい、かなり皆さんが知っているところから、うん、これ144のリックドーム、144分の1、はい、リックドーム、まあ、これ当時ものですね。キューキットですね。キューキット2つあります、はい、まあもうどっから見ても同じものに見えるんですが、はい、片方がまあエラーパッケージと呼ばれるものになるんですけども、うん、なるほど。もう1回目に入ってしまえば、はい、そこの間違いがずっと目についてしまうんですけども、はい、なかなかそこに気がつくまでには時間がかかっちゃう人もいるみたいなところですね、うん、右のパッケージと左のパッケージ、はい、違いがあるわけですね、はい、あります。さあ皆さん考えてみてください。さあ、それでは正解です。はい、まあ言われればそうだと思うんだけど、実際どちらが正しいかっていうのが分かんない人も多いかと思うんですが、はい、言うとここのまあ2パッドというか、はい、膝当ての部分ですね、うん、これだけ見てもあのリックドムの正解がどちらだってはっきり言える人ってどのぐらいいるかわかんないですけど、こちらが正解、ね、はい、正解ですね。上が紫になってるんですね。そうです、そうです、はい、そちらの全部黒いのがエラーパッケージという形で、ね、ザクみたいな色加減になってる、ね、そういうことなんです、はい、こちらの分割されてるリックドムがまあ正しいということになってます、うん、なるほど。これでも相当珍しいでしょ、このエラーパッケージ、まあ、見ないですね。っていうか当時も、うん、まあ、もちろん私小学校の時に当時これは手に入ってますけど、どっちが正しいか正直分かんなかったぐらい気が付かないパッケージじゃないかと思います、ね、当時買った人なんかでも、はい、やっぱ結構実は持ってたりとかしたかもしれないですよね。僕なんかどっちも黒く塗っちゃった方だと思いますね。ああ実際キット、はい、あります、ありますね。俺も塗ってたかもしれない。っていう感じの、まあ、はい、間違いでした。はい、激レアパッケージです。はい、さあそれでは続きまして第2問です。 TK さんお願いします。はい、先ほどの144のリックドームと同じような形のエラーパッケージになってます、うん、はいはいはい、こちらも144の旧ザク、うん、ザクワンですね。ザクワン、こちらも、はい、まあよく見ると、うん、設定と違うところが一箇所あって、はい、それに気がついて直されたというやつと、なるほど、まあ、正しいものと、はい、間違ってるものがあるっていう、はい、これちなみに、うん、右と左どちらがエラーパッケージですか、はい、あれわかんなくなってます、もしかして。どっちかです、はい、どっちかが、はい、いやいや、出題者があやふやってあんまクイズ聞いたことないですけど、どっちかですね。違いはあるんですが、どちらが間違っているかがよくわかる。いやいやいや、成功な間違いだ、はい、なるほど、成功な間違い、微妙な間違いね。はい、皆さん考えてみてください。はい、さあそれでは TK さん正解お願いします。はい、こちらの旧ザクです、うん、こちらはまあ目に入れば目につくんですけども、はい、実はこちらのランドセルの色が違くなってます、うん、はい、本当だ、全然違う、はい、なんかね、正解がどちらなのかなっていう気もしますが、うん、旧ザクのランドセルは青なので、はい、こちらがですね、うん、のパッケージが正しくて、はい、こちらのグリーンのランドセルが、うん、まあ、エラーという形になります。一見グリーンがエラーなのかなって、それともブルーがエラーなのかな、ちょっと迷いますよね。はい、まあ、さっきのあれ流れですけど、私もきっと当時グリーンに塗ってましたね、はい、
そうでしょ、はい、だいたいエラーの方です、まあ、エラー人生だよね、うんうん、はい、なんかちょび、はい、ちょびちょびね自虐を言ってエラー人生なんかじゃないですか、ね、はい、なるほど、こちらが正解、はい、こちらが正解です、エラーパッケージでございます。はい、みんなわかったかな。さあそれでは最後の問題です、第3問お願いします。はい、こちらあれですね、うん、ジオングですね。ジオングですね、はい、こちらも144の旧パッケージのジオングなんですが、はい、一方がエラーパッケージだと。そうですね、なるほど、違いはどこに、さてどこでしょうと言いたいとこなんですが、うん、実は言うとこの先ほどの2つとは違って、うん、正面のこのイラストには違いがないんですけども、うん、これはまた珍しいあれでね、はい、こちらのまあこれからリリースされるとかシリーズものが書いてあるこちらのパッケージ脇の部分に、うん、はい、答えがあります。なるほど、はい、答えというか大きな違いがありますね。大きな違いありますね、スケールが書いてある方と書いてない方とあります。そうです、そうです、はいはいはい、そこがまあ違いというかエラーという形になります。あ、そこにエラーがあるんですね。はい、そういうことになりますね。注目してください。はい、さあどこかな。さあそれでは、TK さん正解お願いします。はい、こちらはパッケージのイラストではなくて、はい、脇のこちらのですね、はい、シリーズ紹介の中で、はい、ここの無彩のところにスケールが書いてあります。はい、書いてあります。片方は書いてないんですが、ね、全部ね144分の1書いてますけども、はい、はいはいはい、まあ144分の1の無彩感はない、うんうん、売ってない。売ってない。だっていうことですね。ね、無彩が144分の1だったら相当でかい。かなり大きいですね。本当にね、パーフェクトグレードだと思いますけど。はい。はい、ね、おそらくこれは1200分の1とか。そうです、そうです。実際はね。実際のね、1200分の1のキットだと。はい。で、そこを修正するの面倒くさくなったのかな。新しいね、正しい方はもう表記自体なくしちゃうっていう、ね。なくしちゃうね。そういう風になった。そうですね。まあこれは、ね、スケールというか表記のエラーというパッケージになります。はい、3問とも皆さん正解できましたでしょうか。さあ、プロフェッサー TK さんね、飲みながらそういうクイズとかをやってくれる楽しいお店なんで、皆さん中野に来た時はぜひ立ち寄ってみてください。よろしくお願いします。でよかったら皆さん、チャンネル登録お願いします。